はい、コナンです。2015年の6月の14日、ポプカル5、歩行者天国が豊橋で行われました。非常にね、大盛況でした。今このやってるのはね、板車を作ってみるという企画で、丸々1台板車を作っています。さすがね、プロの技ですよね。もう手際良くてね、非常に上手ですね。この辺のね、技は見どころですね。また後で詳しく見ていきたいと思います。それではね、板車をちょっとね、紹介したいと思います。これはインプレッサですね。内装もね、結構タブレットがついてていいですね。この車はね、結構ラリー仕様で、結構ね、走りのね、チューニングも結構いい感じにされていました。これはギャラン・フォルティスですね。後ろから見てもやっぱりかっこいいね。こちらはビビオですね。このイラスト非常にいいですよね。結構センスがあるなという感じです。これは本当いいね。スイフトガルウィングドアでね、この後ろのね、この絵が非常に萌えキャラいいですね。これはラパンですね。ラパンだけどね、なんか板車にするとなんかだいぶ感じが違いますね。そしてこれはスカイラインクーペ。これね、ほんと最高ですね。結構このデザインのね、センスもいいかなって思いますね。この和風な感じ、やっぱスカイラインみたいなね、スポーツカーにはこういうデザイン合いますね。はい、それではね、板車製作の方を見ていきましょう。結構ね、この大きさのね、このクラスのステッカーを貼っていくのはね、結構大変ですよね。ちょっとここでね、板車の作り方を紹介したいと思います。まずはね、あの画像選びですね。まずどんなキャラクター、まずはね、車のイメージをね、考えることが大事じゃないかと思います。まあ、参考としてはね、まあ、WRC のレーシングカーとか、まあ、スーパー GT とかのね、車を参考にするといいと思います。まあ、どうしてもね、そういうデザインが苦手っていう人は、まあ、プロのね、ショップにね、デザインも任せてもいいかと思います。このね、車に合わせたね、デザインにするっていうのはね、結構難しいんだよね。まあ、法律的な問題もあって、あのフロントガラスと、あとフロント側のあのサイドウィンドウ、ここにはね、あの絵を貼ることができません。そしたらね、ステッカーを作成します。これはね、もうプロのショップに頼んでやってもらった方がいいかと思います。まあ、小さいのだったらね、家庭用のプリンターなんかでもできるかもしれませんけどね。そしたらそのステッカーを貼っていきます。まあ、今やっているこの作業ですね。これはね、結構難しいので、まあ、できればプロのショップに頼んでやってもらった方がいいのかな。結構ね、この今こんな感じでヘラでね、空気を押し出してやっていますけど、結構ね、空気が入っちゃったりシワが入っちゃったりするとね、ちょっとね、あまりうまくできないんですよね。結構ね、細かいところはね、ドライヤーで温めてね、ちょっとシートを伸ばしながら貼ったりしますね。だけどね、これ伸ばしすぎちゃうとまた絵がね、歪んできちゃうので、ここら辺はもう職人の技ですね。今このカッターでカットしてますけど、あのドアが開かないとね、まあ、乗れないんで、まあ、その辺の処理もね、結構難しいんですよね。この辺はやっぱり職人技ですよね。細かいところもカッターであの切れ目を入れて仕上げていきます。やっぱりね、この大きさのね、カッティングシートを貼るとなるとね、やっぱり素人ではちょっと難しいですね。最後まで見ていただいてありがとうございます。チャンネル登録がまだお済みでない方、最新の動画が見やすくなります。ぜひチャンネル登録をお願いします。画面下のチャンネル登録ボタンをクリック。ではまた会いましょう。